ついに2人がリング上で向き合います。だけで行った平石、膝を入れる。ウリタ止まらない。さあ、はい、リクさん、この60秒間どうご覧になりますか。そうですね、結構激しいですね、パンチ、大沢さん打撃を止めることはない。ワンツーでいく、左膝、ウリタも負けてはいません。試合を中断します。あと30秒と少し。ヤーマン選手はここまでどうご覧になってますか。そうですね、当ててるのはウリタ選手、前に出てるのは平井選手っていう感じがしますね、ちょっとこれは難しいですね。さあ60秒間、これから後半戦の時を迎えます。ユーゴさん、2人の思いいかがでしょう。いや、ウリタさんのファイトスピリッツっていうんですか、めちゃくちゃいいっすね、ビシビシと感じてきます。さあ世代交代か、それともウリタの伝説は続くか。ウリタ待ってる、30秒前。さああと20秒と少し。負けてはいられません。人生を伝えるというふうにウリタは話します。拳にその人生が乗ります。右当てたウリタ、さああと10秒。右を差しに行くのは平石、この形を続けます。右のロー、ここで60秒間が終了しました。ただいまより判定です。判定に入ります。判定数高一かライト91マッチ、判定です。判定の結果を発表します。ジャッジ朝倉、赤ウリタ。朝倉みくるはウリタに入れました。ジャッジ優吾、青平石、青に入ります。ジャッジパンちゃんリナ、青平石、平石に入りました。ジャッジヤーマン、青平石、ヤーマン青。ジャッジオーディエンス、赤ウリタ。オーディエンスは赤。以上3対2をもちまして、勝者青平石光一、僅差の判定でした。